しいな。おはようってね。眠れないのかい、子羊ちゃん。じゃあ眠りにつくまで愛の言葉をささやいてあげる。愛してるよ。抱きしめてもいいかな。君のそんな顔を見たら放ってはおけないよ。さあ、こっちにおいで。時間だね。帰ってきたらたっぷり可愛がってあげるから頑張ってくるんだよ。またね。おはようレディ。俺の前で寝るなんて無防備だね。でもそんなところも可愛いよ。早く起きてよレディ。もう待ちきれないよ。さあ、目覚めのキスだよ。お目覚めかな、俺の眠り姫。その可愛い声を聞かせてほしいな。おはようってね。眠れないのかい、子羊ちゃん。じゃあ眠りにつくまで